皆様こんにちは、ケリー影山でございます。本日はうちの可愛いダックスのピエール君がこれから嫁ぐので、新しいパパにお話をお伺いいたします。と言いましても、なんと新しい方ではなくて、皆さん覚えていらっしゃいますか？うちでは何君だったんだっけ？ボビー君のチョコクリームの綺麗な子がモアナ君、うちのグリフォンにある素敵なシャンデリアのワッツさんの、社長の玉田さんのところの息子さんモアナ君、ハワイのモアナホテルのシャンデリアのちょうどお仕事をね、ワイキキのした時だったんで、素敵なモアナ君っていうハワイ語で海という名前をいただいて、なんとモアナ君の弟にうちではピエール君だったんですけど、また素敵なハワイ語の名前がついたんですね。名前紹介してください、社長。はい、リオナと申します。リオナちゃんはどういう意味でしょうか？ライオンっていう意味ですね。なんかうちどうして最初に見た時にね、こう手がこうもしゃもしゃしてて、ライオンのたてがみみたい、ライオンの子供みたいだったんでね。それでライオンっていう意味でリオナとつけました。よろしくお願いします。リオナくんね、ピエールも素敵だったけど、リオナくんで名が揃うんですね。モアナくんとリオナくん、ライオンという名前には似つかわしくない。実はもう超ほっとりの、この傷がライオンっぽいですね。なんとうちのスイーティーとアレックスの娘のマリリンが一緒に遊ばせてた時に、ちょうどおとりでよちよちこう目の前をしてたら、なんか突然カプッといって、かわいそうにね、僕ね、ここね噛まれちゃったのね。ひどいね。ね、ここからちゃんと毛が生えてきますようにって。2人もすっかり、実はパパもお仕事忙しいんで、モアナ君を1週間うちでお預かりして、2人の相性とか、ちょっとトレーニング方々うちで面倒を見ていたんですけれども、今日はパパがお迎えに来てくれて、この姿見てください。このモアナ君の誕生日が12月8日12月8日で、このリオナ君は12月30日で、1ヶ月も違わないんですけれども、とってもちっちゃくておっとりで、このイギリスのこの特徴の、本当にイギリスの男の子たち、この月数で5ヶ月と5ヶ月弱でこんなおっとりした子たちは、まず外の普通の皆様が飼ってらっしゃるアメリカ系のダックスではありえません。今の月数でこんなだから、もう大人になったら本当ぴったり、うちのアレックスとステファンと、もう男の子たちは大の仲良しで、2人でずっとグリフォンでも一緒に寝てたから、もう仲良しですね。パパはね、もうこれから2人のパパになってね、いいですね。モアナ君は大丈夫かな。大丈夫ですよ。もうパパは以前にゴールデンの女の子さんをずっとね、また代々ワンちゃんを好きで飼われてたから、うちのこの子たちの2人ぐらいはね、1人分にも満たないもんね。ちっちゃい赤ちゃん初めてなのね。パパはちょっと緊張っていうか責任感を非常に感じてですね、何かあったらどうしようと。大丈夫です。大ママがついてますから、私が何かあった時はすぐにもうね、駆けつけますんで大丈夫ですね。パパのうちは一つ悩みがあって、子供たちみんな室内犬はなかなかあれなんですけれども、今フローリングのお宅多いんですけど、パパのところは外人専用住宅で、なんとおしゃれに敷き込みのカーペット、25畳のリビング、敷き込みのカーペットなので、モアナ君がどうもサークルの中ではちゃんとおトイレできても、やはりまだちっちゃいうちに引き取っていただいたんで、柔らかいところでヒュッヒュッてね、おトイレをしちゃって、ちょっとうちで合宿トレーニングしてたんですけど、グリフォンでは本当に 100% 完璧にトイレはできてるので、そのシミのついたおしっこのところにこのリオナ君も匂いでしちゃわないように、ちょっとこれからね、おトイレでサークルの中でちゃんとできたら、ちょっと出してまた戻すとか、ベランダで出すわれるとか、徐々にやっていけば、本当にうちではね、できてたんで、
まだまだ脳みそがね、赤ちゃんなんで6ヶ月過ぎないとなかなか本当の意味でが怒られてるのか何されてるのかがちょっとわからないんで、これからは本当にこの子も完璧なんで、リオン君もまたリオン君見て、ああそうかって思い出すかもしれないんで、ちょっとこれからまた様子見て頑張って素敵なパパですけれども、また途中の経過新しいお宅に行ってその後のトイレのね状況など皆様今後ワンちゃんお飼いになる方の参考にもなるので、ぜひお届けしたいと思います。本当に末永くよろしくお願いいたします。ありがとうございました。2人の、モアナくんのチョコクリームとこちらがリオナくんのブラッククリーム。本当にこのケンシャンの素晴らしいチョコは最後の子になりましたんで、成長が2人の成長がとても楽しみです。では僕たち眠たいね。バイバイ。シャンプーして眠たくなっちゃったね。これから新しいお家に行くよ。